深夜のコインランドリーで、一人の老人が座っていた。洗濯機の前で、何もせずに、ずっと、回るドラムだけを見ていた。隣の機械に、俺の洗濯物を入れながら、ふと聞いた。待ってるんですか？老人は小さくうなずいた。まだ、あの人のが、終わらない。その洗濯機は、ずっと空っぽだった。俺が何か言う前に、老人は立ち上がり、そっと言った。今日は、よく回ってる。それから二度と、その人を見ていない。あの人は、誰の洗濯物を、待っていたんだろう。